落ちてくるからな、これバックスピンがね。ニアピンってかナイス。スリーパットは全然上にお、白鳥さん乗ってんじゃん。あ、乗ってたよ。おお、ナイスオン。乗ってたよ。ニアピンだよ。稼ぐな、今日。乗ってると思う。稼ぐな。スリーパットするか。
が出ました。よし。この上。ナイス。センター。ありがとうございます。バーディー取りてえな。いい音でも。ドキドキ。バーディじゃあ俺バディでした。いただきました。あそこに打ちたいんだよね、せっかく平らにしてくれたのにね。まあ、平らにしてくれ。なんだ。ー。流されたね。2つのバンカーの上か。
左だ。やだやだ。乗ったかな。なんとか乗ってる。乗ってるね。よいしょ。はい。はい。じゃあ特別に手持ちで。戻ってる戻ってる。はい、ありがとうございます。こんだけ木あっても木に当たんねえもん。当たって出てきてるの見せて。そうですか。いや、この間2個だもん。ああ、そうなんですか。バーンと木に。これは？あ、俺だ。ほら。やっぱ出てきた。あ、すげえ。最近よく見るもんだって。素晴らしい。見るかな。
カなんかバンカーとバンカーの間ぐらいでバンカーでうまいな。そうですね。うわなんだよ。速攻にあるかもしれない。本はいいけどどこ行った？なんだよ一発。やっぱダメなんだその。ダメなんだな今日な。勝負。ナイスショー。真ん中。新品なのに。ショックだよ本当に。落ちてるかもなそこに。何やいかね。ちょっと。俺のだ。
ます。アップねあ、好きなんであっちに飛びしてアップねいいんじゃね今の。ピンの方に転がってったんじゃない？これもいいんじゃね？前転がってったからさ。へえおいなんかの呪文のように唱えないでください。スリーパットっていただきます。左からいるかなって感じ。